しております沼澤拓也と申します。ぜひよろしくお願いいたします。まあ、ポップ広告ですね。ポップ広告と言ったり POP 広告と言ったり、まあ、どっちの名前で呼んでいただいても結構です。で、まあ、こっちの方にあるのはちょっと文字がちっちゃいので、まあ、私が今年出した本ですね。まあ、たった1行で繁盛店に変えるつい買いたくなるポップの極意って POP と書いてポップと言ったり POP 広告と言ったりしております。で、ポップというと値札表示でしょっておっしゃる、まあ、販売スタッフの方とか経営者の方、いろんな方がですねそういう認識されてるんですね。なのでポップ加工って思った時に必ずですね価格入れちゃうんですよ。価格入れちゃうとどうなるかっていうと、お客さんは価格で判断しちゃいますってことなんですね。確かにポップというのはプライスカード、まあ日本語で言うと値札ですよね。値札もポップ広告なんですけども、このポップという大きな概念があったらその値札というのはほんの一部分なんです。でも日本ではそのほんの一部分のところをポップって取り上げちゃってるので、他の9割以上のですね、そのポップの本来の重要な部分が抜けてしまっています。ですので、日本という国はですね、ポップ広告を価格メインに書いちゃいますから、ほとんどのお店が価格競争に巻き込まれちゃうということなんです。なので、ポップ変えただけでですね、その価格競争から脱却実はできるんですよ。実は本来のポップの使い方というのは、ポップ作るのであれば、10円でももしくは100円でもいいので高く値段をつけてで買ってもらいましょうというために作るのがポップであって、せっかく作ったのに割引のためにポップ使っちゃってるわけですよね。これはとてもですね労力も時間も無駄なんです。じゃあお客様にしてみると安い方がいいと思われるかもしれませんが、果たしてお客様は安いものだけを買いたいんでしょうかということですよね。お客さんは価値を認めてくれれば別に安くなくても買ってくれるんです。そこのところを企業さんは改めて認識し直さないと、いつまでたっても価格いかに下げようかという戦略だけを考えてしまうことになっちゃうので、そこから脱却していただいて繁盛しているお店は価値をしっかりと届けて、でその価値に見合った価格をつけるようにポップ広告を作るとそれが理解できるようになるということです。